ジョッキーと6回2度のご家庭にも一つは用意していただきたいぐらい買わないではない嘘ではない驚くピックを乾きします新しい自分に出会います歌の中毒性がございます用法用量お守りくださいこんなキャッチフレーズを書こうやっとこそ君の心が成功した時でもだって君は世界初の肉眼で確認できる愛地上で唯一出会える神様誰も端っこで泣かないようにと君は地球を丸くしたんだろうだから君に会えないと僕は隅っこ探して泣く誰も命無駄にしないようにと君は命に終わり作ったよだから君がいないその時は僕は息を止めますするとね君はいつでもここに来てくれば